はいどうも、キムチャンスのあやかです。どうも。はい、ということでまたシリーズ企画でございます。はいめっちゃ嬉しいんですよ。あのね、このシリーズ始めてから、今までは自分の推しの曲しか聴かなかったけれども、他の人のも聴こうと思えましたみたいな、思いました、聴いてみますみたいなコメントがちらほらあって、これですよ、これ嬉しいですよね。あの、なんでそういうことをするかっていうと、もちろん見ていただける方が多いからするね、需要と供給っていつも言ってますけど、それもあります、もちろんなんだけど、一番は音楽がこう好きって言ってて、結構範囲が狭いことって結構多くて、音楽好きなんだけど実は範囲が狭い、これはもったいない、本当にもったいないと思ってて、自分もそうなんだけど、視野がやっぱ狭くなってくるし、何がいいか悪いかとか、何がこうこういうジャンルかとか全然分かんなくなっちゃうんですよね、一個しか聞かなかったら。だけどいろんなジャンルを聞いててこれが好きだと、なんで好きかが分かるし、あ、私は多分なんかロックな感じが好きなんだなとかね、R&B な感じが好きなんだな、ファンクな感じが好きなんだなとかね、バラードが好きなんだなとか、そのいろんなジャンル聞いた上でこう自分の好きが深掘りできるっていうのもあるから、なんかいろんな音楽を聴いてほしいなっていうのが願いとして根本とあって動画作ってるので、そのコメント一番嬉しいです。いろんな人の音楽聴いてみようと思いましたっていうのがね、すごく嬉しいです。はい、なので今日もいろんな音楽聴いてもらえるような、はい、テーマとしてちょっと選んで、あとはまあここはね半分自分の好みもあるんですけど、夜に聴きたい甘い声に包まれるうっとりソング特集です。完璧見ましたね、はい、うっとりソングなので、今日はちょっといつもと違って、誰かの声にフォーカスするってわけではなくて、こういう曲がありますと、ね、夜のチルタイムにどうぞ、ね、こういう曲がありますよっていう曲紹介をします。なので誰かにフォーカスを当てるわけではないんですが、まあどうしても私ボイストレーナーなので、あの声に言及する場面はいっぱい出てきますけど、誰かっていうよりはこの曲紹介みたいな感じです。で、まあその中でどうしてもピックアップして、あの動画編集して多分載せていくと思うんですけど、ここにすごいムラはあると思います。登場人物にムラはどうしても出てきちゃうと思うんですけど、そこは私が声として選んだっていうよりは曲として選んだっていう感じなので、あとはまあね、なんか著作権的にずっと流しちゃうと引用の範囲を超えちゃって著作権違反になってしまうので、引用の範囲で収まるすごい短い感じでちょっと編集していくと思いますので、聞きづらいと思うんですが、気になった方はぜひね、元のオリジナルの原曲ね飛べるようにしておきますので、そっち聞いてもらったら多分面白くなると思います。はい、行きましょう。この日のために私はね、あのね、動画を作ったんですよ。でもこれがちょっと使えるかが微妙な範囲なので、ちょっとこれをね引用できるかわかんないんですが、とりあえず今日はちょっと音楽スタジオで撮影してますので、ちょっといつもと違った形でやっていこうと思いますよ。いいですか？順番は関係ないです。はい、もう編集した通りにちょっと流していってご紹介していくスタイルで今日はやっていこうと思います。まずはですね、ショーマイナーサーベージ、サベージかな、ショーマイナーサベージかなの No Cap Navy っていう曲です。ちょっと聴いてください。めっちゃ低音、もうなんか雰囲気が夜でしょう。はい、ちょっとここまで、まずここまで。なんかあれ聞いたことある、でもショーマイナーサーベージは知らんな、でも聞いたことあるぞこの声って思った方もいると思うんですけど、そうです、 BE:FIRST のマナトさんと、ソータさんがいるグループなんですけど、でもう一人いるんですけどね、この曲は彼らが作ってるんですよ。すごないね、すごいよね今の子たちってね、本当に歌って踊れるだけでも正直私はすげえなーっていう、もうすごすぎて分かんないっていうぐらいのレベルまでいっちゃってるんですけど、プラス曲作りまでいっちゃってるって。でね、この曲を作っていくのにあたってこう主導的にっていうんですかね、こう曲作りにすごく慣れてる方がこの中にいて、この後出てくるんですけど、ちょっと聞きましょうか。カエルザショウタさんです。
今の声が翔太さんです。めっちゃいい甘い切ないね、あの脱力した声ですごい夜に聞きたい声だなって思うし、彼が歌うと結構ねどんな曲も夜にすごいぴったりなんじゃないかなと思ってずっと聞いてたので、ちょうど紹介できてよかったなと思います。はい、ちょっとね今日いろんなことを考えるとちょっと編集がいつも通りいかないかもしれないですけど、ご了承ください。はい、なので気になった方はぜひね、YouTube 全然聞けるので No Cap Navy っていう曲ちょっと聞いてください。ちょっとね彼らのルーツが多分90年代の R&B 好きなんだろうなっていう感じがすごい出てるので、そういうジャンルが好きな方は多分めっちゃ楽しいんじゃないかなと思います。じゃあ次いきますね。いきます。次は、はい、BMSG のトレーニーのレイコさんっていう方がいらっしゃるんですけど、の、世界の終わりのカバーのレインっていう曲なんですけど、マジ自分の曲なのっていうぐらいいいんですよ。だからこれねカバーなんだけど CD 化してほしいなって思うぐらいちょっと聞きたいです。はい、やばないか、マジ自分の曲みたいじゃないですか。もうこれはこれ以上言えない。もう自分の曲、なんかエゴがない歌い方なので、夜に聴いた時にすごい素直に入ってくるんじゃないかなと思って選ばせていただきました。彼の曲ではないんですけど、あまりにも良くて選んでしまいましたね。はい、じゃあ次いきます。はい、次がですねクラブ JRL、 まさに夜な感じのグループですね。ロンリーナイトっていう曲があります。はい、もうそのまんまなんですけど、ちょっとまず聴いてもらおうかなと思います。テンポはちょっと早いんですけど夜に合いますね。あれ聞いたことある声だなとやっぱりこれはもう思うと思います。ちょっと一回ここで止めましょうか。はい、もうお気づきの方いると思いますけど、 BE:FIRST のレオさんとリョウキさんとジュノンくん、はい、が、3人で組んでるグループで、これも彼らが作った、しかもオーディション中にです。はい、まあ元のトラックはスカハイさんのトラックなんですけど、それをまあこうサンプリングというかまあね編集して自分たちで作り直してっていう、まあそういう審査があったんですけど、その中で彼ら自身が作った曲なんですけど、何がいいかってね、3人の意外性ですかね。私が良かったのはなんかこう爽やかに感じてた少年たちの大人なその意外性がある曲だなっていうのと、あとりょうきさんが3カ国語喋れる方なので、日本語なんだけどちょいちょい英語と韓国語が入ってくるんですよ。これがすっごい私ヒットして面白いなと思って、自分たちで作る意味があることをしてるなって思ったっていうのもあるし、まあメロディーとか曲調がすごい夜に合うなと思ってちょっと選ばせていただきました。で続きがりょうきさんが出てきますね。次今少しハングル出てきましたけど、面白いなと思ってこういうのを入れてくるところがすごいセンスを感じますよね。じゃあ次いきます。次がですねマーゼルのファンタシーって曲なんですけど、動画がなくてオーディションの時のメンバーがもうちょっと多い時ね、オーディション中のメンバーのファンタシーはいっぱいあるんだけども、彼らのはちょっと音源になるのでちょっと流しますね。かっこよくない？結構好きなんですよこの曲。かっこよくない？めっちゃかっこよくないですか？なんか彼らの年齢、10代20代の編成だと思うんですけど、でちょっとこの曲調かなり大変だろうなっていうぐらいこうチルいし、ちょっとこう力が入ってると歌えない感じの曲なんですけど、すっごいかっこいいなと思って普通に普段から聴くぐらい好きです。はい、ちょっと動画がないのであんまり紹介できないんですけど、気になる方はぜひねサブスクでも聴けるし YouTube でも聴けるので聴いてください。じゃあ次いきます。はい、次が INI のポラロイドっていう曲なんですけど、知らなくて INI ってこうなんかイケイケな感じ、こうすごく男らしい、強いね、なんか
ダンスがすごいっていうイメージと、あと歌もこう勢いのあるイメージがすごい強かったんですけど、めっちゃいいじゃんと思ってこれは何、あのもしかしてあれですかね、ファン向けに作った曲なのかな。すっごいメッセージ性の高い曲だなと思ってちょっと選ばせていただきました。これはちょっと夜っていうか、まあ、朝とか夕方とかなんかいつでも聴けそうな感じではあるんですけど、夜でも全然いいなと思ってちょっと今回選んだので、よかったら聴いてください。正直知らなかったんですけど、いい、なんか癒し系、朝でもいいね、朝でもいいよね、この吐息のマジの声。ちょっと一回止めますけど、どうですか、どうですかって私が喋るから聞こえへんけどね、気になる方はやっぱりオリジナル聞いてもらった方がいいと思いますけど、すごいね、ダンスのイメージとかこうオラオラ系のイメージが強い方多いんじゃないかなと思ったので、あえてこういう甘いね歌い方をしてるのをちょっと、甘いっていうのはそのラブソングだけじゃないと思っててね、あのラブソングだけで甘い声って処理するのは違うと思うから、やっぱいろんな感情を踏まえて甘い声ってあると思うから、ちょっと今回選ばせていただきましたけど、すごいいいです、なんかあったかい気持ちになる曲だなと思います。じゃあ次いきますね。まあ、INI っていうそのグループの特性上ちょっと K-POP 味のあるメロディーなんですけど、でもこう言葉を大事に歌う人たちなので、ちゃんと日本語が伝わってくるのがすごいいいなと思います。じゃあ次いきますね。ちょっと全員が歌ってるところをね全部紹介したい気持ちはあるんですけど、なかなか全部流しちゃうとねちょっとあれなので、じゃあ次いきますね。次 BE:FIRST のメッセージっていう曲があるんですけど、アルバムの中にある曲だったりするのでちょっとあんまり有名じゃないかもしれない、もしかしたら知らない方いるかもしれないと思ってちょっとご紹介するんですけど、マジでいいです、いつでも聴けます、なんかね耳疲れてても聴けるマジで、それよかったら聴いてください。サビ以降かな、BE:FIRSTってまだまだバラードもっと出してもいいんじゃないかと思うぐらい、まだまだこうバラードの曲数ちょっと少ないかなと思うんですけど、たまに来るこのバラードのヒットがやばいと思います。なんか、あ、なんか全世代の気持ちを分かってんなって思うバラードだなって思うんですよね。すごいいいです。まあバラードなんだけどちゃんとリズム入ってるので、別に夜に限らず聴けるんですけどね、もちろん。じゃあ次いきます。次は JO1 の飛べるからです。はい、もうこれはジャムだったら全員が泣きながら聴くんじゃないかって思うね。もう私も泣きながら聴いてるし、泣きながら歌ったし、自分も歌いましたけど、もう本当にいい曲、本当に苦しい曲です。胸がキュッてなる、ちょっと夜に聴くとちょっとセンチメンタルな感じになっちゃうかもしれないけど、メロディーがすごくいいので聴いてほしいです。あの日掲げてた思いが、これは夜に聴くといいと思うよ。で、もう今日全部流せないのが残念なんですけど、バラードを歌うとき11人もいるグループだからどうなるのと思うんですけど、ちゃんと全員がメインボーカルとして出てくるので本当に聴いてほしいです。なんか多分 JO1 知らない方だったら、 JO1 がバラードってイメージがどうしても大王女帯だからあんまりイメージないのかなと思ったんですけど、 JO1 結構バラード多いので好きな人は多分好きだと思います。はい、じゃあ次いきますね。次が、SixTONES の2人っていう曲なんですけど、これはね著作権的にちょっとあれなので、本当一瞬だけ引用レベルで一瞬だけ流しますね。ちょっと本当に他のアーティストより尺が短いのはおすすめ度合いが低いからとか、そんな子供じみた理由ではなくてですね、流せないからっていうことですね。引用レベルで流したいと思います。朝焼けが照らしたビルの隙間、この爽やかな声はジェシーですね。前にも他の動画でもピックアップさせていただいてますけど、僭越ながら本当に曲によって声違うので、あ、これジェシーの声なんだと思ったら
違う歌い方聞いたらこれはジェシーじゃないだろうと思ってこれはジェシーでとか、なんか本当そういうのもあるんですけど、もちろん続きね全員歌っていかれるので気になる方はね続きも見てほしいんですけど、日本語をすごい大事に歌うグループだなと思うし、曲も結構ちょっと歌謡曲要素が入ってるメロディーかなって思うので、それが個人的にも嬉しい、好きです。古い感じの素朴な感じのメロディーめっちゃ好きなんで、そういうのが好きな方とか青春時代をこう昭和の後半とかで過ごされた方はドヒットするんじゃないかなって思うメロディーが多いんですよ、マジで、はい。でまあ次世代の方が聞くとレトロな感じがしていいっていうのもあるんじゃないかなと思います。だからこう現にストーンズのそのテーマになるときにおしゃれな現代な感じとあとレトロな感じで PV 作ってる時もあるなと思うので、ぜひよかったら聴いてください。じゃあ次いきます。次また JO1 に戻るんですけど、このロマンスっていう曲、これも私がカバーさせていただいたんですけど、正直めっちゃドストレートにハマっちゃった曲なんですけど、まあ一回聴いてもらいましょう。失くした記憶の遥か辿った先に君がいた、降りたくて今も探してる、そこへ行けるなら、はい、もうここまでですごいたくさんの登場人物がいたと思いますけど、そう全員歌うんです。その曲によったりとか場所によったりしますけど、ボーカルとラップで分かれてたりはします。普段はなんだけど、バラードの時とかは結構全員メインボーみたいな感じで歌うのでたまんないんですよね。普段ラップしか歌わない人がメロディー歌うとえーってなるじゃない。もうそのバグが起きるの、いいバグが、いいギャップっていうんですか、あそんな甘い声出すんかずるいなみたいななので選びました。はい、もう私は個人的にこうやっぱ好き嫌いってあるじゃないですか、曲調に。もうドストレートに好きなメロディーラインですね。まあこれは本当人それぞれいっぱい好みはあると思うので、今日紹介した中でドストレートが出会えるといいなと思ってやってます。はい、ストーンズに戻りまして、チリン・ウィズ・ユーっていう、本当にあもう夜だなみたいな、チルって言ってますからね、ちょっとこれを紹介します。ちょっとだけここぐらいは大人っぽいよね。はい、甘いキャラメルボイス、あかん、もうこれ以上流したらあかんと思う。はい、もうほんまにほんまにもうちょっと流したいんですけど、はい、どうですか。これはね短すぎて多分伝わってないと思うんですけど、まず最初の今流した場所の演奏を聞いてもらったら分かると思うんですけど、まず生演奏のやつなんですね、これ。でストーンズ結構生演奏多くて、もうそれもちょっとグッドポイントですよね。もうやっぱ元バンドマンなので、やっぱ生が聴いちゃうと、いやいいなって、こうチルい感じが出やすいし、生ってねもういいなって思ってちょっと聴いてますけど、夜にめっちゃ合うと思います。もう単純に夜だろうっていう、夜にフォーカスして作っただろうと思うような曲なのでね、よかったら聴いてください。次いきますね。あれ女子だわ。どこかで聞いたことがある声ですね。誰でしょうか。はい、私ですね。はい、みんなで作った推し活ソング一人じゃないからっていう曲なんですけど、この喋り声と歌声が全然違って、すごいギャップがあるってよく最近言われるんですけど、そうですか。違う、やっぱり違うのかな。違うかな、なんか分かんないんだけど、なんか喋ってる時なんかチャキチャキしてて、多分歌う時切なくなるから、そのギャップにびっくりしちゃう方がいると思うんですけど、歌う時はいつもこういう感じなので、もし気になってた方はぜひね、リンク貼っておきますので、ツリーハウスミュージックというチャンネルの中で、PV として手作りですけどね、手作り PV として、公開してるので、よかったら見てください。はい、じゃっかりいやだってこれ夜聞いたら感動するもん。私泣きながら作ったって言いましたけど、泣きながら作りましたからね、これみんなの歌詞を集めて。ほんまに夜聞いてください、エモいからね。はい、以上です。最後自分っていうねいやだってせっかくみんなに協力して作ってもらったからね、聞いてほしくて、もし聞いてない方がいたらぜひぜひ。はい、ということで今回は夜に聴きたいおすすめの、うっとりソングをご紹介させていただきました。まあ、声に言及するつもりはなかったんですけど、どうしても声のパワーってすごいね、入ってきますよね。
なのでちょっと気になった方はね、聞けるようになんかどうにか工夫します。再生リストを作ったらいいのかな、ちょっと工夫するのでよかったらぜひぜひリンク飛んで聞いてください。私はなんかあれですね、DJ みたいになってきましたねラジオで曲を紹介するみたいな。 いいと思います。詳しいからこそ語れることもあると思うし、ちょっと楽しいし、何より自分がね、はい、またなんかこういうテーマでやってほしいとか、こういうくくりでやってほしいとかっていうこともリクエストとしていただけたらちょっと考えてみますので、よかったらコメント欄にコメントください。はい、ということで最後まで見ていただいてありがとうございました。楽しんでいただけた方はぜひチャンネル登録といいねボタンをよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。